こんにちは、改善ベースです。甲斐先生、本日のテーマは量の平準化と種類の平準化です。ええ、平準化はトヨタ生産方式におけるジャストインタイム生産の前提条件と言われるほど大事なものです。今回は2種類の平準化の違いについて学習を行います。それでは今回の学習レッツスタート。さてミオさん、これからトヨタ生産方式に対する知識を深めていきたいと思いますが、まずは入門編で学習した内容に関して簡単におさらいをしましょう。はい、よろしくお願いします。ではまずはトヨタ生産方式の2本柱は何でしたか？ジャストインタイムと人弁のついた自動化です。その通り。ではジャストインタイムの前提条件と3つの原則は何でしたか？はい、前提条件は平準化です。3つの原則は後工程引き取り、工程の流れ化、必要数でタクトを決めるです。その通り。それでは平準化には2種類あるという話をしましたが、覚えていますか？はい、覚えています。量の平準化と種類の平準化ですよね。ええ、その通りです。ではまずは量の平準化に関して入門編で学んだことをおさらいしましょう。量の平準化は作る数や量を一定にすることでしたね。ジャストインタイムの必要なものを必要な時に必要な分だけという考え方は、ややもすると発注側の都合によって作る量を身勝手に変化させてしまうことにもなりがちです。発注側の都合だけを考え、サプライヤーに在庫をたくさん持たせてしまうと、本来目指すべき原価低減につながりません。ジャストインタイムは使い方を間違えると狂気になるため、量の平準化の考えが不可欠となるのです。発注側だけではなく、サプライヤーも含めて原価低減を目指すことが大切だということですよね。そうです。それに加えて量の平準化では人員計画についても考慮することが大切です。一般に生産活動では受注量は日々ばらつきます。そのばらつきをすべてリアルタイムに吸収しようとすると遊びが発生し、コストアップに直結します。例えば3月を見てみると、必要人員は5人から10人の間で変動しますが、常に10人の人員で計画してしまうと遊びが発生してしまいますよね。量の平準化をすることで毎日の人員も同じにすることができるのです。平準化をした場合としない場合とでは3人もの差が生まれてしまうのです。一般に人員計画は月単位で変更するのがベターだと言われており、それに合わせて量の平準化を行うことができれば効率のいい生産を行うことができるのです。なるほど。ジャストインタイムとはいえ、人の遊びを生まないように量の平準化を考慮しなければならないということなんですね。その通りです。量の平準化を行わないと遊びや手待ちによる無駄が発生します。そして付加価値を生まない時間が増加することにより労務費が増えてしまいます。それが販売価格の上昇、あるいは利益の減少に直結してしまい、最終的には競争力の低下につながってしまうんです。量の平準化ができていないことで生じる負のスパイラル、しっかり覚えておきます。それでは次に種類の平準化について考えてみましょう。種類の平準化、どういう考え方かわかりますか？はい、勉強してきました。種類の平準化とは、複数の品種の生産を行う際、品種ごとにまとめて作るのではなく、まんべんなくばらして生産を行うことですよね。ええ、その通りです。ではなぜまとめて作るのが良くないのか分かりますか？はい、まとめて作ってしまうと製品在庫が増加し、最悪の場合は廃棄になってしまうことがあります。またまとめて作ることでお客さんのニーズに応えられなかったり、前後工程の負荷に大きなばらつきが発生すると思います。それがサプライヤーの負担にもつながるのではないでしょうか？素晴らしい。その通りです。ではもう少し詳しく解説を行いましょう。
車の組み立てを例にとり、種類の平準化について説明します。大前提として、このようにお客様からの注文は各種類バラバラに入ってきますよね。それを下のようにまとめ生産をしてしまうとどうなるのか考えてみましょう。この赤い矢印はお客様が欲しい時に供給できていないことを表しています。例えば青い車が欲しい場合でも、この生産例では初めに黄色の車を続けて作るため、お客様は後半の青の車の生産まで待たなければいけません。そして青い矢印はお客様の注文の前に作らなければならないことを表しています。例えば初めに黄色い車をまとめて作らなければいけないため、まだ注文が入っていなくても見込みで作らなければいけません。これは製品在庫の発生や売れ残りのリスクの発生につながってしまいます。少々極端な例ですが、基本的にまとめ生産はお客様のニーズとは全く逆の対応となってしまうのです。では平準化生産を行う場合はどうでしょうか。先ほどと同じように赤と青の線を引いてみましょう。一目見ただけで違いが分かったと思います。団子生産から平準化生産を行うだけで、お客様のニーズへの対応力が大幅にアップし、そして圧倒的に製品在庫も少なくなります。これが種類の平準化のメリットなのです。まとめればまとめるほど、お客さんの注文のニーズには応えにくくなりますよね。それだけではありません。種類の平準化ができていないと、前後工程の負荷のばらつきも大きくなります。例として、黄色、赤、青の車の組み立て時間は20秒で同じであるものの、前工程である鍛造、鋳造のサイクルタイムが表のように異なると仮定しましょう。まずはまとめ生産の場合です。組み立て工程の負荷は一定になりますが、この時の鍛造、鋳造工程の負荷はどうなるでしょうか。表の数字で計算すると、鍛造工程と鋳造工程は最大で2倍もの大きな負荷のばらつきが発生してしまいます。一方で平準化生産の場合はどうなるでしょうか。この例だと、先ほどのまとめ生産の場合と比較して、ばらつきは20から10へ減少しました。このように平準化生産では前後工程の負荷のばらつきが低減するという効果があるのです。なるほど、前後工程の負荷にばらつきが発生するということは、同じようにサプライヤーの負荷のばらつきも発生するということですね。その通りです。最終組み立て工程が平準化生産を行うことで、サプライヤーは余剰能力や在庫を持たずにジャストインタイムで生産供給ができるようになります。これが部品のコストダウンにつながり、完成車メーカーも顧客ニーズへの対応力がアップし、競争力向上につながっていくのです。ということは、種類の平準化を行わないと部品の必要タイミングにばらつきが発生し、そのばらつきによりサプライヤーの納入遅れの増加や生産負荷のばらつき、在庫の発生などの問題が生じてしまうということですね。これらの問題はリードタイムの悪化や部品価格の上昇、コスト増加へつながり、最終的には競争力の低下につながっていくという負のスパイラルに陥っていくんですね。そう、そのような状況にならないためにも、種類の平準化という考え方を特に最終工程であるほどしっかり取り返しておかなければならない理由が分かりましたか？ええ、平準化がなぜ前提条件と言われているかがよく分かりました。それでは本日の学習のまとめをしましょう。量の平準化をしないと人員計画に遊び、無駄が発生しコストアップにつながります。そして種類の平準化をしないと在庫が発生し、管理コストが増大します。製造リードタイムが伸び、お客様のニーズに応えられなくなります。基準工程以外の生産負荷がばらついてしまい、遅れや遊びが発生します。サプライヤーが対応できず、部品納入遅れの発生や価格アップにつながります。以上が平準化を行わなければいけない理由です。ジャストインタイム生産のレベルを上げるために、この2つの平準化のレベルを上げていきましょう。今回の学習はこれにておしまい。それではまた次のテーマでお会いしましょう。